2027年の開業を目指すリニア中央新幹線について国土交通省が工事計画を認可しました。夢のプロジェクトが実現に向けて正式にスタートします。我が国の技術立国としての自信自負を将来社会あるいは国際社会へ大きな希望を与える。国土交通省は JR 東海が総事業費5兆5000億円を投じて2027年に東京名古屋間で開業するリニア新幹線の工事計画を認可しました。課題だったトンネル工事で出る大量の残土の処理など環境への影響などについて抜本的な計画の見直しなどは求めませんでした。これを受けて JR 東海は今月から住民への説明会を始め来年から建設工事に着手する方針です。リニア計画は国の基本計画決定から41年を経て本格的に動き始めます。